恋ログチャンネル。卒業しやすいのはなんかチャラチャラしてる感じ。てかもう誰でもいい、遊び人。そう彼女としかやらないみたいな、そういう人がなんかなよなよ童貞だと思う。確かにマジでそうだよね。硬い方がいいよ。ガード硬い。そう彼女以外とはもうやらないみたいな、そういうね、大人な人がいい。どっちかっていうと男らしいイメージのある人の方がすぐ卒業できそうな感じがします。身なりで言っちゃうと、夏休みに髪染めたりバチバチの人って童貞だとしても童貞に見えないじゃないですか。だから高校生で垢抜けてたりしたら高校デビューなのかなと思うんですけど、中学生のまま大きくなった感じ、私服であったりとかもなんか眉毛が太いままだったりあとなんか髪の毛セットしてないとか、なんか眉毛と髪の毛ってめっちゃ印象が変わるかなと思ってて、あと肌とかも気になるかなみたいな。肌汚かったらまず距離近くなるじゃないですか。やっぱり理想が高すぎる人はなかなか難しいんじゃないかなって思うんですよね。意外にこう服着てたらわかんないけど、脱いだら意外にナイスバディだったりとか可愛い子っていっぱいいると思うんで、私は行動的な男性がすごい素敵だなと思うんで、あんまりこう物おじせずどんどんこう挑戦していったらいいんじゃないですかね。そこまで好きじゃなくてもなんかこう高まったら誰でもいいからとにかくやっちゃえみたいな精神って若い間は別にいい経験だと思うんで、どんどんそういう経験って場数踏んだらいいんじゃないかなって私は個人的には思いますね。話をつなげる人が上手い人は卒業できそうだなってコミュ力自然に遊びに誘うのが上手い人とか。でもなんか考える暇もなくイエスって答え出しちゃったみたいな。断らせない誘い方っていう。なんか絶対イエスって言わされるような誘い方。知らんうちにイエスって言っちゃったみたいな。なんか服見に行きたいとか言ったら、じゃあ車出してあげるよとか、なんか自然に遊びに誘うというか。羽キャラ嫌だかなそれこそそういう時嫌じゃないですか。なんか一緒にいたくない。気遣いができる人かな。あとは清潔感がある人確かにが大事かなって思います。清潔感は大事だと思うな。清潔感ないとねちょっと困る。気遣いができない男性だったら、あんまりその友達にならないというか自分とあんまり合わないなって思って距離を取ってしまうことが多いですね。気遣いできる人はなんか仲良くなるよ。なんか気遣いない人はなんか冷めた目で見ちゃう。気遣いできないんだって思っちゃうかな。恋愛感情としてそこからすごいこの人は気遣いできる人だなってなったらちょっといいかもなって思うから、入り口がそういうところなんかふとした瞬間になってくのかなって思うから、ちっちゃいのがどんどん重なってねいいかなって思い始めるよね。車道側歩かせないとか、ご飯デートするってなったらお店を先に考えといてくれるとか、そういう方がやっぱり男性としてはいいかなとは思います。皿をパッて分けてくれたり、飲み物をなんか気にしてくれるみたいな、そんなちっちゃい気遣いでもあったら嬉しいかな。チャンネル登録お願いします。